はい、こんにちは。まだ F1 見ました。去年からね、F1 で、レッドブルホンダがね、優勝した時は、日本酒のレッドブルを混ぜた、日本酒のレッドブル割りを飲んでね、お祝いしてるんですけれども、なんで日本酒とレッドブルやねんっていうと、去年の初めてレッドブルホンダになって優勝した時に、レッドブルのチームオーナーのクリスチャン・ホーナーさんが、どんなお酒でお祝いするかって言った時に、日本酒とレッドブルを混ぜた新しいカクテルの誕生だっていう話をしてたんでね、雑誌のインタビューで。で、別にそれから、日本のお酒って焼酎でも何でもいいんですけれども、それで日本酒のレッドブル割りで、個人的にね、休みの日にビデオとか見ながらお祝いしてたんですよね。で、去年は3回やって、で今年も4戦目までは、メルセデスが優勝して、5戦目でレッドブルホンダがなんとか優勝して1回やったんですよね。でその後またずっとメルセデスが勝ち続けて、なかなかメルセデスの牙城をね、レッドブルホンダが崩せなかったんですよね。で、この前の、日曜日かな、あったんですけど、イタリアのね、モンツァサーキットのイタリアグランプリがあったんですけれども、その時にね、ちょっとレッドブルホンダのエースのマックス・フェルスタッペンは残念ながらちょっと調子悪くてリタイアしたんですけれども、なんとね、ジュニアチームアルファタオリホンダっていうね、レッドブルにはジュニアチームがもともとトロロッソっていうね、ドライバー育成するようなチームがあったんですけれども、そこが今年からアルファタオリって名前変わったんですけれども、そこのピエール・カズリー選手が優勝してしまいました。で、レッドブルのね、桃フレーバーの缶の白いやつがあって、それがアルファタオリの、ね、デザインそっくりやったんで、それでやろうかなと思ったんですけれども、限定販売でね、もう売ってないんですよね。だからとりあえず、レッドブルと日本酒でお祝いしようと思います。はい。で、もともとね、2015年にホンダが F1 に復帰した時にマクラーレンと組んでたんですけれども、全然勝てなくてね、最終的にマクラーレンに見下り判を突きつけられて、諸説あるんですけれどもね、ホンダが別れたかったんやとかね、レッドブルがホンダと組みたかったんやって説はあるんですけれども、一応マクラーレンから、ホンダのせいで勝てないから、離れたいっていう話になって、で、その時、ルノーのエンジンを積むことになったんですけれども、ルノーはレッドブルと、そのジュニアチームのトロロッソにね、エンジン供給してたのを、それを交換しようということで、トロロッソに、ホンダのエンジンを積むことになって、ホンダが撤退からね、免れて、F1 続けれるようになったという話やったんですよね。で、それが2018年か。で、その時のドライバーの一人がピエール・カズリー選手やったんですよね。で、そこそこその年、いい成績残して、で2019年から親チーム、レッドブルの方にもホンダがエンジン去年から供給するようになって、で一旦そのガズリー選手も、レッドブルに昇格したんですよね。でもなかなか前半成績出せなくて、シーズン途中からね、異例の降格ということで、トロロッソに戻ったんですよね。でそのトロロッソが、今年アルファタオリホンダっていうふうに名前変えてやってて、それがなんとそのレッドブルが不振の時に、優勝してしまったん で、それでなんかそういうのもあって、それと、そのトロロッソと去年組んでからホンダと組んで50戦目の記念レースやってっていうことで、そのアルファタオリホンダっていうのはイタリアのチームなんで、イタリア母国グランプリやったということで、そこで勝ったということでね、そのお祝いということで、レッドブル勝てないんですけどやろうと思いました。はい。で、とりあえず比較は普通のレッドブルと、ちょっと日本酒の方を白くしてみました。ちょっと白い濁り酒です。これが、ホンダパワーです。で、おなじみレッドブルです。で、ピエール・カズリーね、フランス人なんで、フランス人の優勝っていうのもね、だいぶ、1996年からか、だいぶ昔からなんでね、それで、フランスのワインでちょっと、これを混ぜてみたろうかなと思いました。さすがにここでシャンパンファイトできないですけどね、混ぜてみます。日本酒とレッドブルと、フランス製のスパークリングワイン、ちょっと飲んでみます。
でも美味しい。複雑な味やけど、でも後から日本酒の味が来る。甘くて美味しいけど結構日本酒の感じも後からすごいきます、それにフランスワイン入ってますしね、結構きついかもしれません。あんまり飲みすぎように注意しましょう。で、ガズリ選手おめでとうございます。また、今度日曜日も頑張ってくださいね。はい、ということで今度日曜日も僕もF1 見ますんで、皆さんも見てる方応援してください。じゃあさようなら。飲めるかな全部。